はここは丸々と最初に出会った場所です。昔、六本木に作ったディスコの懐かしい映像が出てきた。1994年のオープン以来、エイベックスアーティストのほとんどがライブしたかな。マックスだったり、DRF、倖田來未に、エグザイルも。新人だったりも、みんなやってたなぁ。ここからパラパラやトランスだったり、いろんな流行りが生まれた。毎日こんなことを12年も。やってたなんて幸せだね、笑い。あゆともここで初めて会ったんだよね。